รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย นุนโดยแชมพูปิดผมขาวออดาสเส้นทางจะไปถึงฝันของแต่ละคนก็แตกต่างกันไปขอเพียงให้เริ่มออกเดินทางก็เพียงพอแล้วครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการฝันได้ไกลไปให้ถึงครับไม่ผิดรายการครับ ช่วงนี้ยังอยู่ในเทศกาลปีใหม่ผมฮิโร่พัคสรุนาคารา่าพิธีกรพิเศษของรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงมีของขวัญปีใหม่จากญี่ปุ่นมาฝากท่านผู้ชมครับเป็นของขวัญทางความคิดโดยแขกรับเชิญสุพิเศษคุณแฮยียโตโมริที่จะมามอบแนวคิดและสูตรสู่ความสําเร็จแบบญี่ปุ่นผสมไทยให้กับท่านผู้ชมทางบ้านจะเป็นแบบไหนยังไงตอนนี้เราไปพบกับท่านกันเลยครับแล้วตอนนี้เราก็นั่งอยู่กับคุณฮยโตแล้วนะครับ 日本から来られておりますが出身はどちらですか皆様にご紹介お願いしますはい、はい、ありがとうございます、えー、私はあの日本の中の大阪というところを出身でしております大阪というのは日本の中で西側ですねに位置しておりまして近くには京都ですとか神戸ですとか非常に有名なあの場所があると思いますあの京都というのはどちらかというと歴史トラディショナルな 場所ですね、はい、だからたくさんのお寺とか神社とかですねそういったのがありますがまた神戸というのは非常に昔からあのトレーディングが、えー、あった街ですねいろんな文化が入っている街その中心にあるのが大阪で昔からその商売ですね、うん、マーチャンダイズが非常に、えー、盛んであった年そこを中心にしておりますじゃあ隼人さんのご家族についてお聞きしたいのですがご両親はどのような方ですか はい私の父親というのは、えー、日本でですねステンレスという素材を使っているそういう会社をやっている、えー、経営者でしたただ経営者でしたと言ったのは実は父親は私が26歳の時に、えー、亡くなってしまいますただそれまではとても優しい、えー、人でしたので、えー、私がですね、えー もう本当に父親が亡くなるまで一度も怒られたことというのはなかったですねでこれに対して、まあ、母親というのは、えー、もう本当に優しい方で,で、えーまあ、母親というのは子供が何歳になってもずっと子供ですので今でもですね電話をしてきては、えー「あなたちゃんと元気でやってるの?」「食事をとってるの?」 えー、何してるのっていう風に言ってきます。まるでなんか私がですね、3歳とか5歳の子供のように話しかけてくる<ー>そういう人ですねで。兄弟はいらっしゃるんですか。はい。あのー、私は兄と弟がいます。つまりあの三人兄弟の真ん中なんですね。で。 まあ、おそらく両親はですね、えーまあ、子供3人目、まあ、私の時もそうですが3人目を産む時は多分、女の子が欲しいと思ってたと思うんですね、ところがまあ3人、結果として男3人になったので、えーまあ、男3人で本当に小さい頃から楽しく、まあ、男男した会社でしたね、でその中でも、まあ、やはり私の兄に対する。えー 考え方と言いますか、ねはいはい、それと弟に対する考え方っていうのは違いまして、はい、兄は父親と母親が非常に優しかったんですが兄はとても厳しい人でした、はい、あの何をするでも私と同じことをするのが嫌いで、はいえー、例えばテレビを見る音楽を聴く雑誌を読む漫画を見るうこう全て同じことをすると嫌なんですね ですから私はできるだけ兄に怒られないように、えーまあ、同じことをしないように治療していましたで特に家にいるとです、ねえー、兄が一つ一つ怒ってくるのでもう家にいるのが嫌でとにかく外に出ていました外で友達と遊んでで キャンプをしたたり、り、まあ、友達とどこかかに出かけたり、はい、そういったことをしながら、えー、私が小さい頃を過ごしていたと思います、まあ、その中では例えば友人の家に泊まったりですねそういった経験を通じて、まあ、自分の家庭とは違う、えー、そういう文化ですとかコミュニケーションの仕方ですとかそういったものを勉強できたというふうには思ってます、まあ、弟は反対に จุดเปลี่ยนะครับน่าสนใจมากครับพบกันกับรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงในช่วงหน้ากับจุดเปลี่ยนนะครับ ังงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทาชาว,วางนโยบายการเปลี่ยนผ่านวงการวิทยุโทรทัศน์ไทยไปสู่การรับส่งสัญญาณในระบบดิจิตอลเพื่อให้ประชาชนและประเทศชาติได้รับประโยชน์สูงสุดจึงได้จัดทรัพยากรสื่อสารของชาติอย่างโปร่งใสเป็นธรรมทั่วถึงครอบคลุมทั้งในด้านการศึกษาวัฒนธรรมความมั่นคงของชาติเปิดโอกาสให้ประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้อย่างหลากหลายอย่างมีคุณ และเเทท่าทียมกัน,น,น,นกลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการฝันให้ไกลไป,ไ,ปไปถึงกันต่อเลยนะครับฮายาโตวซันโนจินเซโนะเท็นกิวะนันดโชกะใช えー、これは2つあります、えー、1つ目はですね私が21歳の時まあその時に家族が実は病気になりました、でえーまあ、非常に難しい病気だったんですが、まあ、それで入院をしたんですね、でその闘病生活、まあ、病院に入っての生活がだいたい1年半ぐらい続きました。はいで この間というのは、まあ、私はまだ学生でしたので、えーまあ、学校とそれから家と病院と、まあ、ここを転々と渡りながらですね家族のその病状を見ていたということにありますただその1年半こういうことを繰り返しているとですねとてもその体というよりは心が疲れてしまうんですねでその心が疲れてしまうことを、はい 私はですねやはりまだ若かったので、はいえー、もうその場にいることができなくてですねで父親に何とかその自分の、えー、いる場所、まあ、ここを変えて、えー、リセットしたいと、うん、リフレッシュしたいというふうにお願いをしてでその時たまたま私の兄がですねオーストラリアというところに留学をしてで向こうの大学を卒業した後に。 ビジネそのオーストラリアであれば他にアメリカとかイギリスとか例えば英語を使うところっていうのはたくさんあるんですけれどもそのオーストラリアはやはりあのガンがない銃がないんですねですから、まあ、父親としても、まあ、両親としても、はい、その安心して送ることができるだろうということで,でオーストラリアに留学することを決めたんですねで オーストラリアに行ってからというのはまあ最初にですねやはり行くからにはある程度英語も覚えなければいけないということで、えー、初め半年間日本人の一切いない学校に入れられましたでそうなるとほとんど私は英語をしゃべることができなかったんですがやはり毎日いろんな国のその学生とですねこうコミュニケーションを取る中であの。 だだんだんとこう英語が話せるようになったんですねでその生活を半年間6ヶ月ですね6ヶ月過ごしてからは、はいえー、バックパックを背負ってオーストラリアをぐるっと回って旅をしてみましたねで旅をして思ったのはですねオーストラリアというのは日本って本当に小さな国なので えー、日本の25倍ぐらいだったと思いますけれども、うんはい、それぐらいの広さがありますでそこを一人バックパック背負ってバスに乗ったり電車に乗ったりして旅をするわけですねでほとんどが砂漠なんです要するに草も木もないほとんどが砂のところですね、はい、で夏になると気温はなんと50度を超えるこれはあのタイよりももっと 気温が暑いですね。すで、そこを、まあ、バスに乗るとです、ねエア、エアコンをかけてくれるわけですね。はいはい、ところが、エアコンをかけてもです、ね、バスの中が40度にしかならないわけです。おそうで、すすか <laughs> 40度は暑いですねこれを、はいえー、窓を開けたら50度の空気が入ってくる、はいまあこういうことをしながら、とても貴重な経験をしました。でその中で、はい えー、もちろん、えー、他の国の人たちと出会いましたタイの人ともたくさん出会いました、はい、その時の、えー、友人っていうのが今でもつながっていますそういうそのオーストラリアでの経験の中で一番のポイントというのはあのオーストラリアのちょうど真ん中ですね中心にエアーズロックという大きい岩があるんですねでそのエアーズロックの大きい岩に登って周りを見るとですね 一面360度ずっと大地が広がってるんですねでその大地を見た時になんて自分の悩みは小さいんだとんそして一人の人間ができることっていうのは本当に小さいっていうことに気づきましたそこで私は日本に帰ってもう一度生活をしようというふうに思ったんですねでもうう一つののというのは 最初にも言いましたが私が26歳の時、はい、父親がある日その会社に出かけていってですね、はい、そして、えー、実は帰ってこなくて亡くなってしまいました、はい、そのあるパーティーの最初の視界ですね、はい、スピーカーとして立ったその瞬間に実は倒れてしまいました<ー>原因というのはあの正直今でも分かってはいません ただしある日突然やはり身内家族が亡くなるというのはやはり残された家族にとってすごくショックなことなんですねでこのショックなことをショックのまま終わらせてはやはり父親に申し訳がないので、えー、私自身は、まあ、それまでどれだけ両親に甘えていたかっていうことをやはり感じましたでそこからやはり自分自身で、えー、もっと強く生きていかなければいけない っていうふうふに感じました、ねえー、特に一番のポイントは父親が亡くなってから父親の友人、えー、知人にたくさんの方にお会いをしました、はい、そしてその人たちから私の父親の話を聞くことができましたそこで私も知らないその家族私も知らない父親像というものを知ることができた例えば父親はとても優しいというイメージですけれども、はい 経営をする上ではとても厳しかったというふうに聞いています。まあこういう新しい自分の知らないネットワークを使ってそこから新しい情報を得る、こういうことの大切さというふうに気づくことができました。 อีโคโนมีเป็นการขับเคลื่อนประเทศด้วยเศรษฐกิจยุคดิจิทัลเมื่อเร็วๆนี้ภาครัฐประกาศลั่นไกเป็นนโยบายหลักเมื่อพูดถึงบทบาทสำคัญคงปฏิเสธไม่ได้ว่ากสทชคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทศัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติเป็นกำลังสำคัญในแง่สนับสนุนเพื่อการพัฒนาเศรษฐกิจและยังคุ้มครองสิทธิ์ให้ผู้บริโภคได้อย่างมีประสิทธิภาพไม่ว่าจะเป็นการวางโครงข่าย 3G มาเป็น 4G ลงทุนเครือข่ายดิจิตัลของกสทชการวางเคเบิลใหญ่แก้วนำแสงและอินเทอร์เน็ตชุมชนนั้นล้วนเป็นการสร้างฐานตลาดเศรษฐกิจดิจิทัลให้มั่นคงยิ่งขึ้น และไม่ใช่เรื่องยากเลยที่ประเทศไทยจะก้าวไปสู่ยุคดิจิตอลอีโคโนมีเพราะจากพฤติกรรมการบริโภคระบบดิจิตอลของคนไทยพบว่ามีการใช้งานโซเชียลเน็ตเวิร์กมากกว่า30ล้านคนซึ่งคิดเป็นร้อยละ42ของประชากรทั้งประเทศทั้งยังคงมีสถิติเติบโตด้านการซื้อขายสินค้าผ่านอ e ีคอมเมิร์ซการเล่นไลน์ Facebook หรือเว็บไซต์ด้วยอุปกรณ์การสื่อสารดิจิตัลอย่างต่อเนื่องเรียกได้ว่าการวางนโยบายภาครัฐของไทยเดินมาถูกทางและสอดคล้องไปกับกระแสะโลกที่ต่างก็เดินเข้าสู่ยุคเศรษฐกิจใหม่ โลกดิจิตอลสำหรับเรื่องราวดีๆที่ฝันให้ไกลไปให้ถึงได้นำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ขอทิ้งท้ายข้อคิดที่ดีว่าสังคมดิจิตอลอีโคโนมีจะก้าวไกลหากผู้ใช้รู้เท่าทันการบริโภคต้องขอขอบคุณเรื่องราวดีๆจากทางกสทชนะคะสัปดาห์หน้าฝันให้ไกลไปให้ถึงจะมีเรื่องราวดีๆแบบไหนอย่างไรติดตามชมกันได้ที่นี่เวลาเดิมสวัสดีค่ะ マー私ン・ハヤトさんの家族からはどのように教育されてきましたか、はい、あの家族からはですね、えー、本当に自由に育ててもらったと思いますその自由というのは、えー、とても楽なように聞こえるんですけれども、うん、実は反対にですねこれが小さな子供だと 自分で何事もですね行わないといけないわけですね全てが自由の代わりに全て自分で考えなければいけないわけです例えばそれで父親からよく言われたのは「えー、君は何かをするときに必ず考えなさい」ということをよく言われましたで、はい、親の教育として、えー、例えば何かをしなさいこれしなさいあれしなさいはい次はこれっていうふうに どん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 与えられることは実は簡単なんですねでこの簡単なことで子どもが成長するこれも一つの要素だと思いますところが反対に「これしなさいあれしなさい」と言われてしまうとそれしかできない子になってしまうわけですねこのことをやりなさいって言われたらこのことをやっていれば全てが終わってしまうで当然それが完璧にできたとしてもそれ以上の 例えばイマジネーションですとかクリエーションですとかそういったことっていうのはないんですねところが私の家庭ではとにかく考えて考えてっていうふうに言われました例えばですねおもちゃ一つ買う場合でもなぜそれが欲しいのとそれを買ってどうしたいの何をするのっていうことを自分で考えなさい買うのはいい そのの時欲しいのでね例えば、えー、テレビで流行っている、はいはい、友達がいっぱい持っているこういうおもちゃを買うっていうのはみんな欲しいわけですみんなが買いたいでもそれを買うっていうこの欲求ですね、はい、だけに負けてしまって買ったら結局その後のおもちゃっていうのはどうなるかというとう少し遊んで。 捨てちゃうわけです,そう,です、ね、そうなると <laughs>、はい、もったいないわけですね、はい、そのおもちゃを買ったもちろんお金ももったいないし、はい、おもちゃもかわいそうです、はい、なので私の家族ではとにかく何かをするときに考えてそして行動するようにというふうに言われてきましたこの一つ一つの父親からの教育がおそらく今ですね自分で例えばビジネスをするにしても 何か新しいことに挑戦するにしても自分で考えてセッティングできていると思うんですね特にそのターゲットに関してはとてもシビアに私は考えていますその何かの目標を立てる目標を立てて初めて自分たちがそのことをできるようになるのでどれだけ大きな目標を立てることができるのかそしてそれはなぜするのかということを 毎日考えるようになりましたそういう生活をおそらく父親からももらいましたしまた、えー、先ほど言いました「私は兄からよく怒られました」「怒られていじめられてでもそこで学んだことがたくさんあります」で「これは親だけではなくてやはり教育というのは親それから兄弟そしてその仲間ですね 親戚も含めてそういうところから学ぶことっていうのが非常に多いと思いますこの自由というのは反対に言うと自分で何でも考えないといけないですねでこの何何事も考えないといけないという考え方は何も親が子供を教育するだけではなくて例えばタイは AEC として今経済 統合の中で中で心になろうとしていますその時に例えばタイとしてもしくは私ですとタイの会社として何ができるのかということをもっと考えていくべきだと思うんですでその考えるということが実は自分たちの国タイランドという国だけではなくてタイランドから他の AEC の国々にもそういういい影響があると思います。 タイは非常に勢いのある会社です、えー、国ですねで、その国がどんどん発展していく中で、えー、いろんな考え方というのがこれから入ってきます、はいで、その考え方を理解をして、それをどう生かしていくのかというところが今、その親から子への教育だけではなくて、国のレベルで要求されているんじゃないかというふうに今、思っています。う ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับคุณแฮาโตมีของขวัญทางความคิดมาฝากอีกมากมายติดตามชมรายการฝันให้ไกลไปถึงอาทิตย์หน้ากับคุณแฮาโตอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณแฮาโตโมริมากๆเลยนะครับที่มาให้คำแนะนำดีๆกับเราในวันนี้ขอบคุณมากครับอาริกาโตะคไซมัสคุณมขอบคุณครับพบกันกับรายการฝันให้ไกลไปให้ถึงในอาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับอาดิกาโตะคไซมัส วันนี้นหลายๆคนก็คงเห็นภาพฝันชัดเจนมากขึ้นอย่าลืมนะครับเริ่มออกเดินทางหาฝันกันแล้วเราก็จะไปถึงฝันนั้นครับ